ハンドメイドの教室のいろはということの第1弾です。3日連続してやっていこうと思っています。ついでといってはなんですが、来週からも科目は絶対的にこの、インスタライブでやっていこうと思っております。継続してねやろうと思っていますので、よろしくお願いします。ごめんなさい、ちょっと読めないの、私、私フォローしていますでしょうか。もしフォローしてたらごめんなさい、ちょっと把握してなくてごめんなさい。ありがとうございます、来ていただいて。ということでね、今日はサクッとですね、まずは私の自己紹介から始めようと思います。私、布クリエイターとハンドメイド特化教室運営アドバイザーという、2つの肩書きを持っておりまして、活動お仕事をしております。ですね、手織り教室の方はアカウント名がゆさあきこの手織り教室で、今これね、私がメインで写っている方は布クリエイターゆさあきことして、私自身の作品を主に投稿しております。まあ、アルメニアン、ね、レースの、ことも投稿したりはしています。そして実はもう一つアカウントございます。実を言いますと、ご存知の方はご存知かと思うんですけれども、インターネットラジオで語り歌ゆあとしてラジオパーソナリティもやっております。なんかいろんなことやってるんですけど、これはね、完璧にお仕事ではありません。活動っていう感じです。もう大いなる趣味としてやっています。このね、でアカウント3つ持ってやってるんですけれども、お忙しなんですけれども、まあそういったことをまあやっております。そして手織り教室とアルメニアンレース教室、まあ手織り教室の方が長いんですね。私、手織り教室の方は20年以上やっております。で、初めはねカルチャースクールから始めました。カルチャースクールから独立しても15年以上経ちます。奈々さん、ありがとうございます。今ねちょこっと自己紹介して今いるところです。手織り教室は20年以上続いてまして、カルチャースクールから始めたんですけれども、独立してもう15年以上、今年の秋で17年目に入ります。こういったね、この辺の経験を生かして、ちょっとハンドメイドに特化した、教室のアドバイスをちょっと始めてるんですね。で、ありがとうございます。そう、それで、ま、ハンドメイド教室のいろはということでなんかね、せっかくライブあるんだし、私のこの経験を、皆さんにお話しすることで、皆さんがこうもっとこう早くよりよくこう自分の発信ができて、教室も運営できればなと思って始めました。でねそう、なんでじゃあ動画編集すればいいじゃないっていうことになりますけれども、動画編集ってほらわりかし大変なんですよねテロップ入れたりとか、ちょっとほら文字入れた方がいいからとかね、そんなのとかもやったりした方がいいじゃない、やっぱりちゃんとした動画だったらそれちょっと面倒だし、だったらまあこうやってライブ配信しちゃって、皆さんにお伝えできることはお伝えしちゃおうかななんていうところからライブ配信インスタライブをしようと思っています。で、ね、この、インスタライブはもう編集しないで、まあ、表紙だけつけて、後々、まあ、今月中は無理かもしれないんですけれども、 YouTube の方にアップしていければなと思っています。というのは
このインスタのアカウントに貯めていくと容量いっぱいになっちゃうんだよね、結構ね。なんでとりあえずそういったことも考えています。で、相談室っていうのもね、ハンドメイドの相談室っていうのも、私一人じゃなくて、はちみつさんというね、方と一緒にやっております。そんなこんなで、始めました。ハンドメイド教室のいろはですけれども、今日の第1回目はですね、あ、でね、もし今日今ね来てくださってる方々、まあもしかすると教室はやってらっしゃらないのかな、ごめんなさい、その辺までちょっと記憶、理科のさんは多分されてらっしゃらないですよね。何か気になることとかコメントとか、こんなこと質問したいっていうことが終わりになれば質問していただいて、コメントでねちょっとチャットしていただければ、お答えできるようなことがあればお答えしていこうと思っております。ちょっとねハウリングしてるみたいな感じでね、聞きにくいかもしれないんですけれども、ごめんなさい。これね、ちょっと余談になっちゃうんですけど、このスマホとの二元中継なんですね、このスマホ。楽天ミニってご存知です？ちょっと、ね、話ずれちゃいますけど、楽天ミニっていうのが、楽天が始めた、当初ね、ちっちゃいスマホをね、販売したんですよ。もう販売してないと思うんですけれども、私、普段はね、タブレット持ちなんですね。なので、できるだけ荷物ちっちゃい方がいいので、この楽天ミニ、ちっちゃい方を使ってるんですよ。完璧お財布携帯状態なんですね。で、このね、楽天ミニね、イヤホンヘッドがないのよ。アドバイスとして、このハウリングするときには、イヤホンヘッドにこうね、イヤホン挿すとね、いいですよって言われたんですけれども、イヤホンヘッドがないのよ。だから、しょうがないのね。このままちょっと、聞きにくいかもしれないんですけれども、ごめんなさいっていう形で進めていこうと思います。さてさて、ですね、今日のハンドメイド教室のいろはのタイトルなんですけれども、まず一番初めに教室を始めるときには何をしたらいいかなっていうことです。ズバリですね、最初に私なりのこうした方がいいんじゃないかなっていうね、お答えです。他のね、先生方とかは違うことをおっしゃるかもしれないんですけれども、私はメールアドレスを作りましょうっていうふうに思ってます。というのは、まあ、専用のメールアドレスを作りましょうっていうことです。皆さんはもうね、インスタライブやってらっしゃるから、もう何かを発信してらっしゃるじゃないですか。でも、悩んでる方もいらっしゃると思うんですね。始められない、始めの一歩が踏み出せない、そういう方もね多くいらっしゃるんじゃないかななんて思うんです。約1名でね、私、知ってる方がいらっしゃいまして、その方はねちょっとね二の足踏んでらっしゃるんですよ。あ、ともさんありがとうございます。今ね、今日のハンドメイド教室のいろはについてねお話ししています。今日のタイトルはですね、教室始めるときに一番初めに何をしたらいいですかっていうことをお話ししています。メールアドレスを作りましょう、専用のメールアドレスを作りましょうということを今お話ししています。なんでかっていうと、今ネットっていうか SNS やるのに絶対メールアドレス登録するじゃないですか。もちろんね、何かとね、連携しちゃって、そのアカウントと連携して、登録アカウント作るっていうこともね、できますけれども、ま、専用のメールアドレスをとりあえず作るっていうことから始めるといいような気がします。何でもやるにはね、連絡ツールがもうメールになっちゃってるので、メールアドレスを作るといいと思います。でね、そう、ちょっと話がね、前後しちゃいましたけれども、やっぱり、一歩踏み出せない人っていうのは、そう、私ね、もう20何年以上前なのよ、始めたのが。自分はどんなんだったかなってちょっと思ったんですね。で、その時って
て、ゴーゴーやるぞ行くぞみたいな勢いで走ったので、割とあんまり悩まなかったんですよ。でもさっきね、ちょっと自己紹介の時に言いましたよね、私インターネットラジオでね、語り歌ユアとしてパーソナリティしてるんですけれども、そのパフォーマー、語り歌っていうパフォーマンスをまず作ってるんで、やってるんですね。で、それをやるにあたって5、6年かかってるんですよ。というのは私歌うことが好きでして、でも別にアイドルっていう雰囲気でもないしね、アイドルになれるわけでもないし、なりたいわけでもない、ただ歌が好きっていう感じだったわけですよ、若い頃は。でもそれで食べれるわけじゃないしと思って、なんかその歌いたいっていうのをこう封印してたんですね。でもこの頃って皆さんプロにならなくても、プロじゃなくても自分配信してるじゃないですか。だからやっぱりだんだんね、あれ、なんかやってみてもいいかなっていう感じが自分の中でこう湧いてきたわけですよ。でも踏み切れない、一歩踏み切れない自分がすごくいたんですね。で、そう、悶々とすごくしてたわけですよ。悶々とすごくしていて、で、ある日、とりあえず、全然何もできない、やれてなかったんですよ、本当に。とりあえず、メールアドレスを作ろうと思って、それ専用のメールアドレスを作ったんですよ。で、そっから放置。多分2年ぐらいは軽く放置しました。作って。で、何のアカウントも作らず。で、そっから何がきっかけか分かんないんですけど、じゃちょっとやっぱりブログでもやるかと思って、ブログのアカウント、それ専用のですよ。もちろんその間ずっと手織り教室とか全部やってたんですよ、私。ブログのアカウントを作りました。そのパフォーマンスをやるためのね。で、放置。だけど、不思議なことに、作ると、それまでメールアカウント作って、メールアドレス作って、メールアカウント作るまでの間と、一番初めの投稿するまでの間が、ちょっと短くなってるんですよ。不思議なことに。なのでね、そう。で、ブログを、ね、一番初め、そこから1年ぐらい、でも1年ぐらい経ってると思うんだけど、1年ぐらいの放置してたと思うんですよ。で、一番初めの投稿しました。そしたら、次の一歩がもうちょっと早くなってくるんですよね。そんな感じで、一歩ってだんだん早くなってくるんですよ。人ってやっぱり初めの一歩がすごく勇気がいることで、何から始めていいか本当にわからないことってある気がするんですよね。その時、とりあえずその一歩を踏み出してみる。で、放置。放置は放置で私いいと思ってるんですよ、実を言うと。ね、なんでかっていうと、気持ちが盛り上がらないのに、何も無理やり自分の尻叩いてやっても、なんかこうやりたくないやーっていう、こう後ろに引かれていってしまうので、自分の気持ちが満ちていくまで待つ。これ結構大切だと私は思ってます。ちょっと汗だくですよね、私。皆さんのね、地域暑いですか？私冷房が弱いんですよ。冷房が弱いじゃん、冷房に弱いんですね。なのでね、私東京なんですけれども、すごいね、蒸し暑いです。
多分気温は30度くらいじゃないかなと思うんですけれども、湿度が強くて、今ほら、思いっきり締め切っちゃってるんですよ。締め切っちゃってるので、暑いんですけれども、冷房つけてないですね。シャララさん、ありがとうございます。来ていただいて、今ね、ちょっとね、話脱線してます。暑いのに冷房を使えないでやってますってこと言ってます。すいませんね。そう。で、話元に戻ります。そう。で、そうやってね、一歩踏み出すと、次の一歩までの期間が、ちょっとずつね、縮まってくるような気がするんですね。そういう、体験を私自身したので、皆さん、まあ、今、皆さんはね、もう、インスタで配信してらっしゃるかとは思うんですけれども、まず、悩んでるっていうこと自体ね、教室をね、開きたいけど、何をしていいかわからない、どうしたらいいのかわからないっていう方、いらっしゃると思うんですけれども、そういった方は、とりあえず、メールアドレスを作って、放置しちゃう。作ったっていうことで、満足じゃないんですけれども、自分自身褒めてあげるといいと思うんですよ。まず、あ、こんなにこう悶々と、あ、マーガレットさんありがとうございます。こんなにね、悶々としていたにもかかわらず、一歩踏み出せた自分、メールアドレスだけかもしれないけれども作った自分に、まずは頑張ったね、よしよし、放置、何もしない、それで OK だと思います。そうやって、そう、実はなんでね、こんなに人間ってやろうと思ってやれないんだろうって思いません？夏休みの宿題じゃないけれども、それって新しいことをやろうとすると、脳みそって現状維持に引き戻そうとするんですって。私もね、こう見えてすぐいっぱいいろんなことをね、ここは活動しそうに見えるじゃないですか、私って。ところがそうじゃないのよ、実は。本当にそのね、パフォー、カトリウタっていうパフォーマンスを始めるのにも 5,6 年かかってるわけですよね。本当に、あ、こんばんは、いつもありがとうございます。こちらこそありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそ素敵なステンドグラスの作品拝見させていただいてます。今ですね、教室いろはということですね、3日連続&次週からも継続して教室、ハンドメイド教室のいろはをやっていく、いきますってことをお伝えしていまして、一番初め、教室始めるのに何をしたらいいですかっていうね、ことをお話しています。まずね、一歩を踏み出してない人のために専用のメールアドレスを作りましょうということを私は提案しています。マーガレットさんもね、教えてらっしゃいますよね。マーガレットさんは一番初め何を始めたんでしょうかね。ちょっともしね、お答えできるようでしたら、チャットしてみてください。そう、そうやって脳はね、引き戻すんですって。たとえね、すごいやりたいな、やりたいなって思っていることでも、脳みそって現状維持を良しとするんですって。だから、新しいことに一歩踏み出すと、すぐこう、あ、やめた方がいい、やめた方がいい、もうやめと、やりたくないなーっていうふうにね、引き戻すんですって。だから、ちっちゃいことから始めて、ちょっとずつ、ちょっとずつ自分の脳みそをやっても大丈夫なんだよ。大丈夫、大丈夫、大丈夫なんだよ。っていう感じで、こう、ごまかしていくといいそうです。っていうことがね、これ、いろんな本ね、読んで書いてありました。なるほどって思ったんですね。で、私、その語り歌っていうパフォーマンス、まあ、インターネットラジオで配信、ね、ラジオ番組を持つまでにあたって、5、6年かかってるんですよ。それもやっぱり、専用のアドレス作って、放置2年ぐらいして、ブログ作って、またちょっと放置して、一番初めの投稿して、そういうふうに一歩、一歩、一歩って踏み出してくると、その期間がね、短くなってくるんですね。そんな経験皆さんにはないでしょうかね。その一歩が大きいものだと、
ちょっともう初めからダメってなっちゃいますけれども、とりあえずメールアカウント作ってみようかなみたいな軽いノリで、でもね、その間もきっとね、あの教室開こうと思っててもできない自分がいて嫌だとかね、そんな風に思う方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、それをもう一つね、もう一つはそれを悪いって思っちゃいけないってことなんですよ。っていうのは、例えばすっごい例えですけれども、うちの近くのスーパー、あの1キロないところにあるんですね、いつも行ってるところなんですけども、まあ、あの私1週間の買い出しをドーンと1回やって、あの1週間の分の食材を全部使い切るっていうようなやり方やってるんですけれども、そのスーパーが年末になると商品券を販売するんですよ。それが1万円で1万2000円、多分1万3000円じゃなかったと思います。1万2000円のその1000円通りが12万入ってる商品券を1万円で販売するんですよ。で、まあ、もちろん期間はね、あるんですよ。いつまで使わなきゃいけない。それね、販売するんですよ。で、すごい人気なわけですよ。限定何人って人数が決まってるんですね。で、8時半開店なんですけど、もうね、8時に行ったらアウト買えないんですよ。で、おととし、私7時半ぐらいのちょい前ぐらいに着いたら、もう結構すごい長蛇の列で、ちょっと危なかったんですね。で、去年の暮れもやったので、もうその時は絶対買うぞ、買うぞっていう勢いで、もう朝6時ぐらいにピッと起きて、バッて行くわけですよ。もうそれって、絶対買うっていう、ね、迷わず買うって決めてるわけじゃないですか。だからピッピッピッって行動できるわけじゃない？で、教室を始めようと思ってても始められない人とか、例えばハンドメイド作ってて販売したいけどどうしよう、どうやったらいいのかなってこういうふうに悩んでる方もきっと決めたらビュンっていけると思うんですよ。ね。で、例えばね、そのスーパーが5、6キロ離れてて普段ほとんど行かない。半年に1回行くか行かないかぐらい。そこで1万円で1万2千円のね、商品券が売ってるってなったら、どうしようかなって考えちゃいますよね。しかも、もしね、ペーパードライバーの状態だったら、みんなに頼むの嫌だしな、家族に頼むの嫌だしな、年末でみんなうざい、このって思って悩むじゃないですか。それとちょっと例えおかしいかもしれないけれども、やっぱり、腹が決まると人間でビュンっていけるので、それまでは、悶々としてても、とりあえず一歩踏み出せたっていうことで、やるときにはやれる私なんだっていうふうに、こう、自分をうまく褒めながら行くといいと思います。まあ、こんなことでね、参考にならないかもしれないんですけれども、そうなのよ。今日ね、もう、できればね、そのね、迷ってる方に来ていただけたらね、このお話できたのになとは、聞いてくださるのに、もらえればなと思ったんですけれども、そんな感じで、初めの一歩は、ハードル思いっきり低くていいと思うんですよ。初めからね、場所を探そうとか、ね、受講料どうしようかなとか、何曜日に始めようかなっていうのは、もうもっと進んでからでも全然大丈夫なわけですよ。まずは気持ちがそこまで行くまでにの小さなステップまで行かないかもしれないです。本当に初めの一歩行くかどうかだと私は思うんですね。そう、あんまり本当に、ね、大きいことをやろうとするとやめちゃいます。皆さんそういう経験はないでしょうかね。マーガレットさんなんかどんな感じで教室始めたんでしょうかね。もしお聞きできれば嬉しいですけれども、そんな感じでですね、ハンドメイド教室の
いろははですね、こんなことを聞いちゃって平気、こんなことを今更聞けないんじゃないっていう嫌なこともですね、お話ししていければなぁなんて思っています。本当にね、こんなこと参考にならないかもしれなくて、って思われちゃうかもしれないんですけれども、悩まれてる方ってそのハンドメイドね、の中のいっぱい知識はお持ちだと思うんですね。自分がどこでどういうふうにやってったらいいのかなとか、何をどうしてどうやっていけばいいかなっていうことよりも、多分教えていくその道筋っていうんですかね、それがちょっとやっぱり方向としてわからないというか感じない方が多いのかも、考えられない方が多いのかもしれないですよね。よくわかります。勇気がいりますよね。そう、本当に勇気いりますよね。だってほら、わかんないこと聞かれたらどうしようとかって思っちゃったりもするかもしれないじゃないですか。でも本当に初めの一歩を踏み出せると、一歩ほらメールアカウント作ったっていうことでちょっとそっちに行くわけですよ。傾くと当然赤ちゃんじゃないですけど体重移動してるからそっちにもう一歩行くのよね。でまた元体重移動してるのでまたもう一歩行けるんですよね。だからあんまり大きいものを目指していかないで、ちっちゃいものから始めていくといいと思います。そしてそのね、ハンドメイドの中でもどれぐらいの、まあ本当に例えばね、手織りだとしたら、私の場合はですよ、本当に私は大きい織り機を使って教えるっていうことは初めから考えなかったんですよ。だってそんな資金もないし場所もないしね、それだけ大きいところってやっぱり借りるの大変だし、家賃どのぐらいかかるんだって思っちゃったわけですよ。そういうのは私の場合ね、お金のある方に任せようっていうふうに思ったんですね。だからそこまで自分のそのやりたいこと、教えていきたいことのどこをこう探ったらいいんだろうっていうことでね、多分ね悶々としてらっしゃるんだと思うんですね。でもまあ、まず初めはそこからじゃなくて、それはもうちょっと先でもよくて、そのね迷ってるっていうことも配信していくといいかなっていうふうに思ったりもしますので、メールアドレスから作るっていうのはいいと思います。今日の、ハンドメイドいろははですね、まずハンドメイド教室開くための一部と思ってますが、ハンドメイド教室を開くために一番初めにやることは、やった方がいいと思うのはメールアドレス、専用のメールアドレスをまず作りましょう。そこからです。ということで、明日もですね、懲りずにたとえたった一人しかいなくても、誰もいなくても、あ、ラジオ収録って基本誰もいなくて喋ってるわけですよ、収録って。なんて割と慣れてはおりますけれども、誰か来ていただけるとそれはそれで嬉しいです。こんな風にマーガレットさんもコメントしていただいてありがとうございます。明日は何でしたっけ、20日も20時からやります。タイトルはですね、なんとハンドメイド教室のいろはなんですけれども、ハンドメイド教室を長く続けるためにはどうしたらいいか、何が必要か、急に長く続いたことになってます。今日はファーストステップでしたけれども、急になんでっていうことも明日お話しできればなと思います。今日ね、もしかするとフォローしていらっしゃらない方も、来てくださっていたような気がします。これでフォローできるかとちょっとわかんないんですけれども、ユサキコの手織り教室、もしくは布クリエイターユサキコで検索していただくとアカウント出てきますので、私フォローいたしますので、フォローしていただきますと、ライブ配信ねしたら、予約すると飛びますので、ぜひ
ってみてください。これね、しつこく続けてきます。ということで、あ、でもしね、あの、聞いてみたいことありましたら、ダイレクトメッセージしていただけると嬉しいです。あの、お答えできることはお答えしていこうと思っています。今日はありがとうございました。それでは終わりにします。マーガレットさん、ありがとうございました、リカノさんもありがとうございました。あと、ごめんなさい、お名前が分かんないですけれども、ありがとうございました。では終わりにします。あ、私はインスタグラムを始めました。リカノさんってつい最近なんですか？リカノさんって、マーガレットさんってつい最近なんだ、インスタグラム始めたの。でもね、そうよね、そういう、始める勇気って本当にね、で、どうしような、特にこういうネットって、なんか怖い、どうしようってなっちゃいがちですよね。すごいすごい、素晴らしい。初めにしたこと、初めにしたことが、おお、インスタグラム、そっから、なるほど。それで、配信してって、教えることにつながっていらっしゃったのかな、ね、そういう方もいらっしゃる。まずはほら、でもメールアドレス 取らないと、インスタグラムもね、まあほら、いつも使ってるのでもよければいいけれども、変えたければ、ほら、メールアドレス、専用のアドレス作って、登録、作んなきゃいけないじゃないですか。そう、メールアドレス作ったら、ツイッターにするのか、ブログにするのか、インスタにするのか、はたまたフェイスブックにするのかっていうね、選択が出てくると思うんですよ。まずは、メールアドレス作ってみてください。それでは、終わりにしたいと思います。ちょうど30分。すごい。マーガレットさん、本当コメントいっぱいありがとうございました。しつこく、また明日もやります。明日はね、汗かかないようにしないで。では、おやすみなさい。あ、ごめんなさい、千代子さん。今ですね、終わりなの。30分限定なんです。ごめんなさい。明日もやります。20時から。30分限定です。あ、また明日。お疲れ様でした。